こんばんは、大島匠です。匠クロージングチャンネルを始めたいと思います。今日のスタイリングなんですけれども、ギットマンのオックスフォードストライプのボタンダウンシャツにラルフローレンのコットンニット、チルデンニットなんですけどを肩掛けしまして、スミスのベイカーパンツを履いたスタイリングになっております。ニットの肩掛け、まあ、なかなか皆さん挑戦してほしいですというふうに何回か動画でお伝えをしておりましたが、まあ、なかなかこう難しいと思うんですけど、ちょっとこう機会があればぜひやってみてください。実際こうニットを着てた日にちょっと暑くなって脱いだ時に肩に掛けるぐらいの感じでも全然いいと思いますので、なんかちょっとこう新しいスタイリングが出てくるんじゃないかなと思っているコーディネートになります。それでは、今回の本題に入りたいと思います。今回はデニムジャケット、まあ、いわゆるGジャンと言われているデニムジャケットのコーディネートをちょっとご紹介させていただきたいと思います。冬ぐらいから、まあ、去年の前回の冬ぐらいから、私がまあ気になっているというか、なんかのタイミングでいろいろいいものを手に入れることができまして、例えばリーバイスの 507XX とか JC ペニーの60年代の G ジャンとか、あとはまあリーの G ジャンもそうですし、特別探していたわけではなかったんですけど、ちょうどいいタイミングで自分が欲しいアイテムがいいサイズで見つけることができまして、まあ、そうなったことで結構この最近もよく着ているアイテムになります。で、まあ、そういうふうになったことで、なんとなくこう自分の中でもGジャンブーム、デニムジャケットブームが突如押し寄せてきまして、それによって例えばボンビューでも何着か販売をさせていただきましたし、ボンビューでの仕入れにも影響を及ぼしてしまっております。単純に私の単純に気分なだけでそういう風になってしまっているんですが、まあ、ただそれでもやっぱり、まあ、実際こういろいろ着ることによって、やっぱりいいアイテムだなと、本当に独特のバランスをしていて、男心をこうくすぐるいいアイテムだなと思っています。で、まあ、カジュアルに着ていただくっていうのは もちろん皆さんされることだと思いますので、少しこうメンズドレスファッション寄りに落とし込む時の、まあ、ポイントなんかをインスタグラムに投稿している画像をもとにお話をさせていただきたいと思っておりますので、ちょっとスマホを見ながらお話をさせていただきたいと思います。で、まあこちらなんかはが割とこうGジャンの代表的なコーディネートかなとは思うんですけれども、これはキーというメーカーの多分60年代ぐらいの、ヴィンテージのGジャンなんですけど、かなり色落ちをした少しオーバーサイズで購入をしたGジャンにトミカのパンツを履いて、グッチのビットローファーでボーダーの T シャツを中に着てるんですが、まあ、割とこうカジュアルなスタイリングですが、まあ、こうワントーンにまとめることで少しこう落ち着かせつつ、ビットローファーを合わせて少しこう大人な感じにしております。まあ、これがワークブーツとか、もっと言うとスニーカーになってくると本当にドカジュアルなんですけど、まあ、やっぱりこう革靴を履くっていうところが、まあ、大人の方に向けたスタイリングかなと思っております。で、まあ、これもそうですね、中に白い T シャツを着て、シャンブレーのシャツを着て、で同じくキーのデニムジャケットで、リーバイス501でパラブーツを履いてるんですけど、まあ、これもやっぱりそうですね、その革靴を履いているっていうところがポイントです。であとはまあ薄いトーンのデニム素材を3つこう合わせることで、まあ、これでもかっていうぐらいデニムを押したスタイリングです。で、多分これこの合わせでこのトップスのミリタリーウェアがなくなってくるとちょっと成立しないかなと思っているんですけど、まあ、これがミリタリーウェアがあることで全体がこうまとまっているかなと思うスタイリングになります。で、まあセットアップの感じで言うと、これなんかもこれはちょっと大きな画像なんですが、リーバイスのセカンド 507XX にビッグEを履いて、バブアのベストを着ているスタイリングです。で、この時のイメージはラルフ・ローレンさんが素肌にジージャンを着て、ジーンズを履いて、多分ロッキーマウンテンかなんかのダウンベストを上に羽織られてるスタイリングがありまして、まあそこがなんとなくインスパイアされたスタイリングです。さすがに素肌にGジャンでは無理だなと思ったので、中にブラックウォッチのシャツを着たスタイリングです。なのでこういうふうにこうカジュアルに着ていただいても、できるだけ革靴を履いていただく、カジュアルなテイストの革靴を履いていただくっていうのが個人的にはおすすめです。そうすることで、まあ多少なりともコーディネート全体の中で靴がこう影響を与える部分っていうのは相当大きいと思います。
ますので、スニーカーになるのと革靴になるのとでは全然印象が変わると思いますので、まあ、極力大人の方にはジージャンを着たとしても革靴を合わせていただきたいなと思っております。まあ、これなんかもそうですね、カジュアルなスタイリングなんですけど、革靴を履くことで少し上品になっているかなと思います。まあ、バブアーを着ているスタイリングですね。でデニムジャケットの、まあ、すごくいいところというか、インナーに使えるっていうところがやっぱりすごくいいなと思っておりまして、やっぱりジージャンってどちらかというとこうインナーの印象が個人的には強くて、まあ、先ほどのこのバブアーの中に着てるっていうのもそうですし、例えばこれ、まあ、これは真冬のスタイリングですけど、グレンフェルのガンクラブチェックのコートの中にジージャンを着て、ウールのパンツを履いてるっていう、で、まあ、白いソックスにタッセルローファーっていう、なかなかこういろんなミックスをしたスタイリングなんですけど、これがジージャンじゃなくて普通のジャケットになると、すごくこうベーシックな普通のコーディネートになるんですが、ジージャンになることでこう面白さが出ているかなと思います。まあ、これもそうですね、バーバリーのバルカラーのコートの中にジージャンを着て、これも PT トリノのガンクラブチェックのパンツを履いて、まあ、スニーカーを履いてます。まあ、これもいろんなテイストがミックスされたコーディネートで、ジージャンになることでこうコーディネートが面白くなっているスタイリングかなと思っております。先ほどからスニーカーは合わせないみたいな話をしまして、これはスニーカーは合わせてるんですけど、ただそのウールパンツにしていることでスニーカーを合わせても問題ないかなっていう私なりの線引きになっております。さっきのこのスタイリング、グレーのウールパンツを履いてるんですけど、まあ、これなんかは今こう改めて見ても結構かっこいいなと個人的には思うスタイリングで、まあ、色のバランスとか素材感とかテイストとかがこ うまくまとまっているんじゃないかなと思うコーディネートになります。あと個人的にそのインナー使いっていうところでの延長で言うと、こういうブレザーとかツイードのジャケットの中に入れていただいてシャツを着てネクタイをする、まあ、もしくはこれGジャンの中がシャツタイではなくて普通の T シャツとかでもいいと思うんですけども、まあ、私の場合はまあできるだけこうギャップを強めたかったのでシャツとネクタイをしているんですが、まあ、こうやってジャケットの中に着るっていうのもおすすめのスタイリングです。多少こうごわついてしまうので、ジャケットのサイズっていうのは当然多少こうゆとりのあるサイズで、ジージャンもちょっとタイトフィットのものとかを選んでいただく必要はあると思うんですけど、ただそれが成立した時っていうのはかなりかっこいいスタイリングかなと思っておりますので、まあもしそういうそれぞれのアイテムをお持ちの方はまあ挑戦していただいてもいいかなと思っております。で1枚で着ていただく場合、ジージャンがトップスに来る場合っていうのは、まあこれから私もどんどんしていこうと思いますので、インスタグラムぜひご覧になっていただいて、そういうスタイリングをしていくと思いますので、ちょっと注目していただければなと思いますが、割と今自分の中でイメージしているのがこういう感じかなと思っておりまして、じいちゃんの中にポロシャツを着て、これマーベリックのグリーンのパンツを履いてるんですけども、まあそれで、グッチのビットローファーを足元に履いております。もちろんいろんな回でお話をしておりましたが、セットアップのようにしてスーツのようにして着ていただくのが一つおすすめなんですけど、それとは別で、カラーパンツを合わせていただく、例えば赤だったりグリーンだったり、あとはまあカラーパンツでなくてもウールパンツ、先ほどのご紹介したウールパンツを合わせていただく、それ以外ではまあチノパン、ただチノパンになるとちょっとこうやぼったくなってくるので、まあ、そのあたりの線の引き方というか、大人っぽく見せる術っていうのがちょっとポイントかなとは思ってるんですけども、まあ、そのあたりも含めてインスタグラムの方にスタイリング投稿していきたいと思いますので、もし、インスタグラムフォローしていただいてない方はぜひチェックしていただければと思います。まあ、とにかくデニムジャケット、ジージャンに関しましては多分近いうちにまたメンズドレスファッションの中で、メンズドレスファッションのカジュアルスタイルの中で注目されるアイテムなんじゃないかなと思っておりますので、ボンビューでも仕入れを強めていきたいと思っているアイテムになりますので、まあ、ぜひ注目していただければと思っております。かなりこう面白いアイテムだと思いますし、多分中には昔着てたけど最近は着てないなみたいな方もいらっしゃると思いますので、できるだけボンビューで用意させていただきたいと思いますので、サイズが合えばチェックしていただければと思っております。
それでは簡単ですが、今回のタクミクロージングチャンネルを終了させていただきます。どうもありがとうございました。